山。昔昔、ケチ兵衛が桜の下を歩いてた。おっと、こいつはさくらんぼ。もったいないから食べちまおう。泥にまみれたさくらんぼ、拾ってケチ兵衛飲み込んだ。翌朝、頭が痛い痛い。鏡を見たらびっくり仰天。頭に桜の芽が出てて、ぐんぐん成長していたと。あっという間に花が咲き、道行く人々振り返る。こりゃあ、綺麗な桜だね。我も我もと頭に登り、上で花見が始まった。桜が満開、頭山。ワイワイガヤガヤ大騒ぎ。痛いし、うるさい、たまらんわい。毎日頭で騒がれて、ケチ兵衛とうとう怒ったさ。桜の幹をぐいっとつかみ、根こそぎ全部引き抜いた。そしたら頭に穴開いて、雨水たまって池できた。魚がたくさん泳いでる。今度はみんな魚釣り。取れた魚は油が乗ってめちゃくちゃうまいときたもんだ。ケチ兵衛さんも食べてみな。はじめは怒ったケチ兵衛も魚を食べたら上機嫌。うまいな、もっとくれ。頭の釣り堀大繁盛。みんな楽しく釣りをした。とっても楽しい童謡手遊び。